突撃レムだよ。ゲレキマリサだぜ。ねえマリサ、今度どこかに遊びに行こうと思うんだけど、山と海だったらどっちがいいと思う？山と海か。どっちも危険だから迷うよな。いや、別に危険度で比べてるわけじゃないんだけど。なんだ、そうなのか。そりゃそうでしょ。山に行くって言ったって別に過酷な登山をするわけじゃないし、海だって浅い場所で遊ぶだけだもの。そんなに危険じゃないって。いや、自然を甘く見ちゃダメだぜ、霊夢。私たちの身近な場所にも、知らないと危険な生物はたくさんいるんだ。近所に遊びに行く時でも十分に注意しないといけないんだぜ。危険生物？蜂とか熊とか？それだけじゃない。私たちの身の回りにはあまり知られていない危険生物がまだまだいるんだ。ということで今回は身近に潜む超危険な生物たちについて解説していくぜ。いやいや、超危険とか大げさだって。ここ、日本だし、ジャングルの奥深くとかじゃないんだから。普通に生活しててそんな危険な生物に出くわすことなんてないわよ。本当に安全かどうかは今回の解説を最後まで聞いてから判断してくれ。それでは早速始めていくぜ。最初に紹介するのはカバキコマチグモだぜ。全然聞いたことないわ。このクモ、日本にもいるの？ああ、今回は私たちの身近な危険生物の紹介だから。紹介する生物はすべて日本に生息しているか、日本で出会う可能性があるものだぜ。カバキコマチグモも日本全国に生息していて、在来種の中で最も強い毒を持つと言われているんだ。国内の毒グモ被害の大半はこのクモの仕業らしいぜ。やばいクモじゃん。カバキコマチグモに刺されると一体どうなるの？症状としては、針でえぐられたような激痛がして痛みがしばらく続き、天井出血が見られることがあるようだ。重症化すると発熱や頭痛、吐き気、呼吸困難、食欲の減退などの症状が見られ、稀にショック症状を引き起こすこともあるそうだ。やばいクモだ。まあ、毒の量が少ないから死んでしまうほどではないけどな。それでも噛まれて痛いのは嫌よ。噛まれないためにはどうすればいいの？カバキコマチグモに噛まれる原因で多いのは、巣を壊して母グモを刺激してしまうことだぜ。実はカバキコマチグモは他のクモのように糸を張って巣を作るのではなく、イネ科の植物の葉を巻いて巣にしているんだが、その巣を不必要に開いてしまって刺されるケースが多いんだ。産卵期の母グモは攻撃性が高くなるからな。母グモも子供を守るために一生懸命になるのね。わかった。とりあえずイネ科の植物の葉っぱが丸まっているのを見つけても、むやみに開いたりしないように気をつけるわ。そうだな。ちなみにこのクモの育児は興味深くて、母グモは巣の中で100個ほどの卵を産んで大事に守っていくんだが、孵化した子グモたちは1回目の脱皮が済むと、なんと生きている母グモに食らいついて体液を吸ってしまうんだ。え？嘘でしょ？母グモは子供たちに抵抗することなく30分ほどで生き絶えてしまい、半日もすれば体液を吸い尽くされてしまうらしいぜ。なんて残酷な。これも母の愛の一つの形なのかしら。さあな。愛かどうかはわからないが、ただ母グモは体液を吸われている間、別に身動きが取れないわけではないらしく、敵が近づいてくれば追い払おうとする動きも見せるらしい。攻撃してきても抵抗しないのは、子グモたちに対してだけみたいだな。毒が強いのもわかったけど、育児においてもとても強くてかっこいいクモなのね。続いて紹介するのは海の中の危険生物、オニダルマオコゼだぜ。オコゼって確か魚だよね？ああ、オニダルマオコゼはカサゴ目フサカサゴ科に属する魚で、背びれから強力な毒を分泌することから、とても危険な魚として知られているぜ。魚にも毒を持っているものがいるのね。オニダルマオコゼの毒はどれくらい強力なの？その毒性はハブ毒の約30倍とも言われているぜ。え？オニダルマオコゼの毒は神経毒で、腫れや呼吸困難、全身の麻痺を引き起こし、時には死に至ることもあるんだぜ。刺されてもすぐに亡くなってしまうわけではないが、刺されてパニックになったことや体が麻痺してしまったことにより、溺れて死んでしまう事例もあるようだな。ひえー、猛毒魚恐るべし。そんな恐ろしい魚、一体どこにいるの？オニダルマオコゼはインド洋や太平洋の熱帯域に生息していて、日本では小笠原諸島や奄美大島、沖縄の周辺で見られるらしい。じゃあその地域に行くときに注意すればいいのね。危ない魚がいるってわかっていたら、きっと被害を未然に防げるはずだわ。
確かに危険生物の生息域を知っておくことは重要だぜ。しかし、オニダルマオコゼは海底の浅い場所で岩に擬態していて、色の形もどこからどう見ても岩にしか見えないから、見つけるのが難しいんだ。オニダルマオコゼがいることに気づかず、背びれを踏んづけてしまって刺されるケースが多いんだぜ。本当によく注意しないと、気づかない間に刺されてしまうってことね。オニダルマオコゼの生息地で海に入るときには十分注意するようにするわ。そうだな。だがオニダルマオコゼはただ危険なだけの魚でもないんだぜ。なんでもその肉は上品な味わいの白身でとても美味しいらしく、現地では高級料理の食材としても知られているみたいだ。オニダルマオコゼのいる地域に行ったら、海で怖がるだけでなく美味しくいただいてみてもいいかもしれないな。猛毒を持つオニダルマオコゼは怖いけど、それを食べちゃう人間もやっぱりタフだよね。お次に紹介するのはアンボイナだ。アンボイナ？何それ、何の生物か名前からは全くわからないんだけど。アンボイナガイとも呼ばれる貝の仲間だぜ。あらゆる生き物の中でも最強と言われる猛毒を持っているんだ。猛毒貝？そんなのいるの？でも貝なんて海や川の底に転がってるだけだし別に襲っては来ないよね。食べたりしなければ大丈夫なんじゃないかしら。それがそういうわけでもないんだぜ。アンボイナはただ体内に毒を持っているだけではなく、小魚を刺して捕食するための毒針を持っているんだが、その毒針が人間に刺さると大変なことになるんだ。アンボイナはイモガイ科に属する巻貝の一種で、他のイモガイの仲間と同じくこのトキシンと呼ばれる神経毒を持っているんだが、アンボイナの毒は他のイモガイ類と比べても抜群に強く、特に死者や重傷者が多いと言われているんだ。その毒の強さはなんとインドコブラの37倍とも言われていて、しかも血清もないから刺されたら冗談じゃなく命の危機に陥ってしまうんだぜ。やっぱり怪じゃん。もしアンボイナに刺されたら一体どんな症状が出るの？刺された時の痛みはそれほどないそうだが、じわじわと神経が麻痺していくらしいぜ。応急処置をしなければ約20分後には、喉の渇きやめまい、歩行困難、血圧の低下、呼吸困難などの症状が現れ始め、重症化すると数時間で死に至るらしい。じゃあ、応急処置、絶対やらないとじゃん。どうすればいいの？もし刺されたらすぐに毒を口で吸い出して、一刻も早く病院へ行くように呼びかけられているぜ。心臓に近いところを紐で縛るなどして、毒が回らないようにするのもおすすめだ。ちなみにアンボイナ貝は10センチ前後の大きさで色は赤褐色。白い三角形の鱗雲のような斑点がたくさんあるのが特徴だ。もし海中で痛みを感じた時にこの貝を見たら、すぐに岸に上がって応急処置を始めてくれ。放っておいたら死んでしまうかもしれない猛毒だもんね。私ももしこの貝に刺されたら、最初は痛みがなくても、迷わず応急処置を始めて病院に行くわ。ああ、そうしてくれ。ちなみにアンボイナは沖縄ではハブガイやハマナカー、とも呼ばれているんだが、霊夢はこの名前の意味がわかるか？ハブガイは多分ハブみたいに強い毒を持ってるからだよね。でもハマナカーってなんだろう。なんだかちょっと妖怪の名前みたい。ハマナカーもアンボイナの毒の強さを表した名前なんだぜ。なんでも、この貝に刺されると手当てどころか、浜の半ばあたりで死んでしまう、というのが語源らしい。めっちゃ怖いじゃん。妖怪並みに怖いわ、アンボイナ。先ほどのアンボイナと同じく、ハブクラゲもその毒の強さから、毒蛇のハブになぞらえて名前を付けられた生物だぜ。日本近海に生息するクラゲの中でも特に危険な種類と言われていて、過去には実際に死亡例もあるんだ。海には恐ろしい生き物がたくさんいるのね。海に行く気がどんどん失せてきちゃうけど、でもやっぱり海水浴にも行きたい。どうすればいいのかしら。まずは危険生物の姿や生態について知っておくのが重要だろうな。ハブクラゲは5月から10月にかけて発生するクラゲで、立方型の傘と、傘の四隅から7、8本ずつ伸びる触手が特徴的だ。傘は10センチから15センチ程度で、触手は伸ばすと 1.5 メートル以上になる。傘が透明だから海中で見つけるのは難しいかもしれないが、もしもこういうクラゲを見かけたらすぐに逃げてくれ。ハブクラゲが発生する地域の海水浴場には、ハブクラゲの侵入を防止する網が張られていることが多いから、ちゃんとそういう網がある場所で泳ぐようにするのも大切だな。よかった、ちゃんとネットの内側を泳いでいれば安全なのね。後はウェットスーツやラッシュガードなどを着て肌の露出を避けるのも効果的だな。ハブクラゲは触手に強力な毒を持っているから、肌に触手が触れないようにするのが大切なんだ。もし刺されてしまうと激痛が走り、刺された箇所はミミズ腫れになるぜ。放っておくとミミズ腫れは水泡に変わり、12時間後には壊死を引き起こしてしまう。重症化すると意識障害や呼吸困難、心停止に至ることもあるから、
こいつに刺された場合もすぐに応急処置をして医療機関を受診してくれ。応急処置の方法はどうすればいいの？アンボイナの時は毒を吸い出すって言ってたけど、クラゲの触手に刺された場合はそうもいかないよね。そうだな、ハブクラゲに刺された場合はまずはすぐに海から上がり、刺された場所に触手をたっぷりかけてから、巻きついた触手を取り除いていくといいと言われているぜ。触手？クラゲにオスが効くの？ああ、触手にはハブクラゲなど一部のクラゲの刺胞、つまり毒針の発射を抑える効果があるそうだ。実際、ハブクラゲがいる海水浴場に行くときには触手を持っていくことが勧められているぜ。ただしクラゲの種類によっては逆効果になってしまう場合もあるから、もし何に刺されたのかわからない場合は使わない方がいいだろうな。危険生物それぞれの特徴を理解して、その生物に合った方法で対処するのが大切なのね。全部覚えておくのは大変だけど、海水浴場に出かける前には、そこにいるかもしれない生物と刺された場合の対処法をチェックしておくのが良さそうだわ。そうだな。そこまでわかっているなら心強いぜ。霊夢ならもうどんな危険生物に噛まれても大丈夫そうだな。いや、対処法がわかっているからってどんな危険生物に噛まれてもいいわけないでしょ？クラゲの仲間で危険なものといえば、カツオノエボシも忘れちゃいけないな。カツオノエボシはクダクラゲ目カツオノエボシ科に属する刺胞動物で、刺された時に激痛が走ることから、電気クラゲという別名も持っているぜ。ちなみに死亡例もある。聞いて数秒でヤバいクラゲだってことが分かったわ。まあ、クラゲと言いつつ厳密にはクラゲじゃないんだけどな。え、そうなの？クラゲと同じ刺胞動物ではあるが、他の多くのクラゲとは体の構造が全く違うんだ。カツオノエボシはヒドロムシと呼ばれる生き物がたくさん集まって形成される群体。つまり多くの個体が一つの個体のようになった集まりなんだぜ。一匹のカツオノエボシに見えても、実はたくさんのヒドロムシが集まってできているってこと？とても不思議な生き物なのね。確かに美しい姿でとても興味深い生き物だが、刺されると大変なことになるってことは忘れないでくれよ。カツオノエボシもハブクラゲと同じく、触手に刺胞と呼ばれる毒針を持っているんだが、こいつに刺されると痺れるような痛みが走り、くしゃみや咳、心拍数の上昇などの症状を引き起こすほか、時には呼吸困難やアナフィラキシーショックなどを起こして死に至ることもあるんだ。綺麗だけどやっぱりクラゲだ。だから厳密にはクラゲじゃないんだけどな。こいつに刺されたらどうすればいいの？よくぞ聞いてくれたな。カツオノエボシに刺されたら、海の中で刺された場合はすぐに落ち着いて岸に戻り、海水で洗い流すなどして触手を取り除くんだ。この時、素手で取り除こうとすると刺胞が刺さってしまうから、海水で洗っても落ちない場合は厚手の手袋などをはめて取り除いてくれ。洗うのは絶対に海水なの？水筒の綺麗な水を持っていたらそっちで洗った方が衛生的な気がするんだけど、真水は逆効果になってしまうこともあるから、あまりおすすめしないぜ。真水は刺胞を余計に刺激したり、浸透圧の差で刺胞の毒を体内に流れ込みやすくしたりしてしまうそうなんだ。また、触手を使うのも絶対 NG だな。ハブクラゲの時は OK だったのに？カツオノエボシの刺胞の場合は触手の刺激で逆に毒針が発射されてしまうんだ。さっき何に刺されたかわからない時に触手をかけない方がいい。って言ってたのは、そういうことだったのね。わかった、応急処置をする時にはよく注意して、正しい方法で対処できるように頑張ってみるわ。ヒョウモンダコも日本の海にいる危険生物の一種だぜ。ヒョウモンダコ？聞いたことないけど。そうか？ヒョウモンダコはマダコかヒョウモンダコ属に属するタコで、小型だがフグ毒としても知られる、テトロドトキシンという猛毒を含むことで知られているんだ。タコにも毒があるの？食べられないじゃん。ああ、絶対食べちゃダメだぜ。ヒョウモンダコは身の危険を感じると、毒を含んだ唾液を吐いたり噛みついたりして敵や獲物に毒を注入する。そのため、昔は唾液にだけ毒が含まれていると考えられていたんだが、2018に報告された研究で筋肉や体表にも毒を含んでいることが判明したんだ。体中毒だらけじゃん。食べれないどころか触れもしない。見かけたらすぐに離れような。ヒョウモンダコは毒を持っていて天敵から逃げる必要がないせいか。泳ぎが下手で動きも遅い。すぐに離れれば安全だぜ。見つけてすぐに逃げれば高速で追ってきて毒をかけられるような心配はないわけね。ところでヒョウモンダコってどんなタコなの？見た目に何か特徴があれば見かけた時にすぐ気づけると思うんだけど。ヒョウモンダコは他のタコと同じで、体の色を変えて周りの岩などに擬態することがうまいんだ。普段はあまり目立つ姿をしていないから、他のタコと区別するのは難しいかもしれないな。ただ、
ヒョウモンダコは刺激を受けたり天敵に出会って興奮したりすると、体の色が明るい警告色に変化して、青い矢線のような模様が現れるんだ。この模様がヒョウ柄を思わせることから、ヒョウモンダコと名付けられたそうだぜ。なるほど、じゃあとりあえず警告色のタコを見かけたら速攻で逃げるわね。注意していても万が一噛まれてしまったら、アンボイナの時のように毒を口で吸い出したりはせず、手で絞り出すなどして、急いで病院に行ってくれ。もし毒を飲み込んでしまうととても危険だからな。ヒョウモンダコはどのあたりの海に生息しているの？もともとの生息地は小笠原諸島や南西諸島の南から、オーストラリアにかけての熱帯や熱帯域だぜ。しかし近年では海水の温度が上昇したことにより生息域が北上していて、日本海側では福井県以南、太平洋側では千葉県以南で目撃されるようになったらしい。環境の変化で生息地が変わってきているのね。もしこのまま海水温が上がり続けたら、日本の海が毒ダコだらけになっちゃう。食べられるタコならまだしも。いや、温暖化による生態系の変化は、食べられるタコだろうが食べられないタコだろうが問題だと思うけどな。さて、ここまで海の危険生物を多く紹介してきたが、もちろん陸地にも危険な生物はいるぜ。その中でも特に身近なものといえば、マダニだな。ああ、ダニって確かに噛んでくるよね。でも猛毒クラゲとか猛毒ダコの後で言われてもいまいちインパクトがないかな。どうやら霊夢はダニの危険性を甘く見ているみたいだな。というと、マダニが人や動物に噛みついて吸血することは知っているか？マダニの吸血はとても長時間に及び、数日から長いものでは10日以上も皮膚にくっついたままだと言われている。満腹になると自分から離れていくが、それまではなかなか離れてくれないんだぜ。そんなに長いこと吸血してるの？ああ、しかも無理に引き剥がそうとすると、マダニの一部が皮膚内に残ってしまって炎症を引き起こすことがあるんだ。だがもっと恐ろしいのはマダニが媒介する感染症だな。マダニは日本広範熱や重症熱性血小板減少症候群 SFTS と呼ばれる感染症を媒介することが知られていて、これらの病気は重症化すると死んでしまうこともあるんだぜ。ダニに噛まれたせいで死んじゃうの？死ぬまではいかなくとも、発熱や頭痛、関節痛、発疹、嘔吐、下痢など、様々な症状が引き起こされる恐れがあるぜ。マダニは身近な生き物だし、吸血されても痛くも痒くもないから気づきにくいが、甘く見ていると大変なことになってしまうかもしれないんだ。マダニがそんなに危険な虫だなんて知らなかったわ。噛まれないためには一体どうしたらいいの？マダニの生息場所である草むらなどに入るときには、長袖長ズボンの服や足を完全に覆う靴、手袋などを着用して、肌の露出をなるべく避けることが重要だぜ。地面に直接寝転んだり腰を下ろしたりするとマダニと接触してしまうから、地面に座るときには敷物を敷くのも効果的だな。また、マダニのいそうな場所で活動した後には、入浴して体をきれいにするとともに、マダニに吸血されていないかチェックするといいぜ。膝の裏や髪の毛の中など、目立たない場所も要チェックだ。虫除けスプレーも効くの？ああ、マダニを遠ざける虫除けスプレーも売られているぜ。あと、マダニは春から秋にかけて活動が盛んになるから、その時期は特に注意するといいな。夏は肌を出して涼しい格好がしたくなっちゃうけど、海に行く時も山に行く時も肌をあまり出さず、注意して行動することが大切なのね。ちょっとめんどくさいけど、だが危険な生物に噛まれて嫌な思いをするよりは、ちょっとくらい我慢してでも対策をきっちりした方がいいだろう。そうね、日焼け対策にもなると思って頑張るわ。さて、ここまでいろいろな危険生物を紹介してきたが、実は一番危険なやつをまだ紹介していないんだ。霊夢は地球上で最も多くの人の命を奪っている生物が何かわかるか？なんだろう？一番はやっぱり、サメとかクマとか大きくて怖いやつじゃない？あ、それともハチとか？ブブー、正解は蚊だぜ。蚊？かゆすぎて死ぬの？かゆすぎて死ぬってどういう状況なんだ？そうじゃなくて、蚊はいろいろな感染症を媒介するだろ？蚊による死者は毎年約72万人と言われているが、そのほとんどがハマダラカという蚊が媒介したマラリアが原因なんだ。毎年そんなにたくさん死者が出ているの？厳密に言えば蚊が直接人の命を奪っているのではなく病気を媒介しているだけだが、それでも蚊に刺されたことが原因で命を落としている人がたくさんいることは確かだな。そうね。でもそれってアフリカとかどこか遠くの国の話でしょ？たくさんの人たちにとって深刻な問題だってことはわかるんだけど、日本に住んでいると蚊が危険な生物って気があまりしないのよね。現代の日本に住んでいる私たちにとっては確かにそうかもしれないな。しかし蚊は世界中どこにでもいるし、
日本人にとっても蚊による感染症は全く無関係ではないんだぜ。実際にデング熱や日本脳炎、自家熱など、日本で発生したり持ち込まれたりする危険性のある感染症はいくつかあるんだ。日本にいたって油断はできないってわけね。それにしても、まさか世界で一番人の命を奪っている生物が、あんな小さな蚊だったなんて。ちなみに蚊についで地球上で多くの人間の命を奪っている生物は人間らしいぜ。それはちょっと違う意味で怖い話だわ。今回は身近な危険生物について解説してきたぜ。日本にも危険な生物が思ったよりたくさんいて驚いたわ。海にも山にも行くのが怖くなっただろ。そうね、でも海にも山にも行きたいから、長袖長ズボンを身につけるとかして、危険な生物に注意して出かけるようにするわ。みんなも出かける時には十分注意してくれよな。危険生物についての感想や意見があったらぜひコメントで教えてね。この動画が面白いと思ったら、高評価とチャンネル登録もしてくれると嬉しいぜ。最後までご視聴ありがとうございました。